既にシーキングザパール、そしてメジロドーベルはゲートの中に収まっています。来年4月の桜花賞のスタート地点、阪神の 1600m であります。ゲートに終わって今飛び出しました。10頭綺麗なスタートを見せました。10頭綺麗なスタートです。真ん中から進行エトワールが引くか、内からシーキングザパールも好スタートであります。そして外から7番のスーパードレス、冷たい風を切り裂いて進行エトワール、スーパードレスかわしていった。川内が逃げます。2番手に進行エトワール、3番手ダイワアンジェラが続いています。ちょっと持っていかれる感じ。4番手白い帽子1番が圧倒的人気のシーキングザパール、その後ろ2馬身差、緑の帽子がメジロドーベルであります。内々を通ってキャサリングッド、ピンクの帽子がナイトクルーズであります。ゼッケン3番がスプリングダイアナ、その外へ2番の東海パステル、しんがりから10番のシーズプリンセス。こういう展開で第3コーナーであります。桜並木も現在は冬子立ち、先頭はスーパーアドレス1馬身のリード、1馬身のリードで半マイル標識を今通過します。46秒を切るペース、速いペースでスーパーアドレス、2番手はダイワアンジェラ、3番手をしながらシーキングザパール武豊、4番手進行エトワールは下がった、代わってメジロドーベル、5番手から4番手、その外へナイトクルーズであります。シーズプリンセスも差を詰める。それからキャサリン運動は遅れました。東海パステル第4コーナーに近づいた。先頭はまだスーパーアドレス、ダイワアンジェラ、外からドーベル、おっと武豊、シーキングザパールにはムチが入っている。シーキングザパールにはムチが飛んだ。外からドーベル来た。外からライアンの娘ドーベルだ。先頭はスーパーアドレス、外からメジロドーベル、大外からシーズプリンセス、大外からシーズプリンセス、シーキングザパールは馬群に沈んだ。先頭はドーベル、ドーベル、外を通ってシーズプリンセス、外からシーズプリンセス、 100m を切りました。先頭はメジロドーベル、東の豊か吉田豊かやりました。グレード1制覇、メジロドーベルです。父譲りの切れ味、メジロドーベルです。ライアンの娘ドーベルが見事に今年の3歳牝馬の女王に輝きました。放送席、あ、お願いします。吉田豊です、はい、おめでとうございました。おめでとうございます。東の豊かおめでとうございました。初重賞制覇が G1 制覇、そうです ね、もう、一頭強いのがいるっていうふうには思ってたんですけど、はい、もう自分の競馬するだけだなと思って。その道中はシーキングザパールを見るような競馬になりましたね。そうですね、もう目標にしていて、もう後ろでずっと馬を見てたんですけど、前の馬直線抜け出して外から、シーズプリンセスが来たのは分かりました。そうですね、外からだったんで、その竹さんのじゃないなとは思ったんですけど、どの馬かはちょっと分かんなかったんですけど。その時の手応えはどうでした、自分の馬の。そうですね、また並ばれればまた伸びる馬なんで、もう来られても負けないぞっていう感触がありましたけど。この馬の一番いいところは。そうですね、まあやっぱり、どういう展開でも最後はきっちり伸びてくれるっていうところだと思います。このままで桜花賞行きたいですね。そうですね、そうですね。最後に応援してくれたファンの方に一言お願いします。そうですね、まだ馬も騎手も、みんな知らない人の方が多いと思いますけど、これから人馬ともに頑張っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。おめでとうございました。さやかな吉田豊騎手でした。